ております特急踊り子114号東京行きです。まもなく発車です。上野東京ライン高崎行きの電車27分前後の到着を見込んでおります。ご注意ください。お待ちください。踊り子号ドア閉まります。ご注意ください。3番線に東行き